ずですね、今回は日本の音楽を世界へっていうテーマとして台湾に来ていただきまして、ご来場のアーティストの皆様に台湾に対しての日本の精神とは何かって一言を教えていただけますでしょうか。日本の精神、はい、きめ細かいところですかね。練習をいっぱいして、で練習を積み重ねることで超人技をつけていくと、でそれをやってきたからここに座れてると思ってます。我觉得日本的精神呢，如果要用一句话简单的表达的话呢，就是我们非常注重细节这个部分哦。那其实我们透过不断不断的练习，不断不断的努力，所以今天我们才能够大家来到这边，然后坐在这里。OK， 非常非常重视习的这个 LeBounce 呢，希望这个明天能够给大家带来的最具 detail 呢，很多细节细微的表演。Thank you， 谢谢。好，谢谢。再来是麻烦我们的 Vans。はい、同じ質問。そうです、そうですね、日本で他の例えば台湾のアーティストとかと比べてあまり海外に進出することがこれまでもあまりなかったと思うんですね。でアジアのアーティストってすごくいろんなところに行ってると思うんですけど、これからやっとね、日本のバンドもすごくこういう場をもらえることによっていろんなところに進出していけたら、日本のバンドのいいところがもう少し伝わるかなと思うので、いい機会だと思います。好，那这边呢，我要分享就是说，其实我们这个活动的一个精神是，我觉得日本的乐团呢，可能跟很多亚洲的乐团有很大的差别，是在于我们可能比较少有机会，然后多多走到海外，然后跟很多世界的歌迷做交流。所以我觉得呢，这一次呢，我们利用像这样子的一个活动，那我们有机会可以走到国外来，来到亚洲各世界各地，然后让更多人可以知道，就是日本的乐团还有日本的音乐他们的美好之处。OK， 所以希望这个 VAMS 呢能够这个持续吼，以这个日本音乐大使的身份呢，把他们这个好音乐呢，代表日本的音乐呢，推动到全世界各个角落。谢谢 VAMS。那接下来欢迎是这个第一次来台湾的 Gossip。Gossip， 嗨，お願いします。そうですね、日本の精神ですね。そうです。この先ほどジェジさんが言った通り、なんですかね、こう細かさと。努力を惜しまない感じがあってこうやっぱり形成されているバンドさんだったりアーティストさんが多いのも日本だなと思ってますので、なんかこのイベントでその良さというか音楽のスピリッツ的なものを伝えられたらなと思っております。我认为哦，其实就像刚刚哦已经跟各位分享过的，我觉得真的就是我们的注重细节哦，然后这个部分精益求精的部分。那尤其是这一次呢，我们真的非常开心有这个机会可以来到台湾，那有更多的朋友他可以认识就是我们的日本的音乐它是什么样子的，这是我们对这个活动最大的期待。OK。加瀬藤さんにお聞きしたいんですが、今回台湾は初めてなんですよね。そうですね、はい、じゃあその空港を着きまして、なんかたくさんのファンが迎えに行ったと思いますが、はい、ここ感想を教えていただけますでしょうか。感想ですか。新居飛行機でちょっと3時間ぐらいあったんですけど、まあ、ちょっと寝てまして、ちょっと寝起きでこう行ったもんですから、こう急にバーっていう声が聞こえてしまう、ちょっと怖かったですね。嬉しい反面、ちょっと震えました。其实因为我们大概过来的飞机三个小时哦，那我其实我三个小时在飞机里面我一直在睡觉，所以就睡得有点晕头晕脑的。下飞机之后，忽然间听到很大声，然后大家就哇这样冲过来。坦白说，我那时候有一点害怕，被吓到了。